仲良くやっていこうな。かけろ、かけ。 よし。
お前がいてよかった。 Тэрэг олох хэрэгтэй. やめてください。見つかるだけです。 ありがとうございました。道中気をつけよ。
Hui! Arbuda! Move my spanta! Ala, hui, wai! What's that, Irish Mitten? ありがとうございます。助かった。さあ、早く逃げよう。 やっと自由だ。もう安全だ。
some tactician. Into that train. In her ass, her rod, my son. さあ、早く逃げよう。 これからも頼むぞ。 動くな。 怪我はないな。 クタの村が襲われ、村人の悲鳴が山中にこだましていました。捕まるくらいならと命を絶つ者も。
もうこの思いのままにはさせぬ。なんとかしよう。지금 가라고! 에? 저 트럭이 누구야! 내게 좀 할 수 있다!
된 네게 못 있어. 왜? 알지? 미쳐. 좋아. 사무라이 먹어. 다시 가게. 不是 마사고도로 家族を探しておる。夫は見つかったのだが、二人の息子がまだ。対馬の武士らしいお働きでした。最後の血を知らぬか。いえ、戦は混乱を極め、叔父上を見失うほどでした。 手伝わせてください。 来い。 これから浜のこちら側を探す。
見ろ、兵だ。和田地家の兵です。ああ、だがなぜ一人落ち延びようとしたのか。すべての老頭が主の仇を討とうと勇んでおりました。逃げることなく。良いことを聞いた。皆忠義を尽くしたか。一族の旗を見つけたら知らせてくれ。報いを受けさせましょう。浜を進んでいた様子。ならば我らもこの方角に進むぞ。菊池家の旗。こやつは見たことがないが、姉の夫も仕えていたが。兄君も近くにいらっしゃるはず。探しましょうか。今はいい。息子らを探すのが先だ。坂井家の旗だ。私の馬。私は死ぬところを。申してみろ。叔父上に救われました。その恩は返さねばな。おかげで生き延びたのだ。悲嘆するな。誰です？正則だ。若輩者ではあるが、年老いた父親に代わり戦に出陣した。肝が据わっておる良い息子だ。ああ、だが我が子はどこだ。長尾家の武士だ。弓の名手を抱える一門でした。右に出る者はいなかったな。先生さえご出陣くだされば。安らげるよう願う。志村家の旗だ。戦の最中、この旗が倒れるたび、叔父上かとおののきました。死を恐れるのは世の断りだ。立つ気一つを忘れざる。この先は岩場です。ここにも。ここで死すべき方ではなかった。氏兼、息子らの良き友であった。最後までそばにおったはずだ。ではこの近くに。行くぞ。安らかに眠れ。猛虎のむくろも置き去りか。無用ということです。重里、重成。
さような扱いがあるか。降ろしましょう。館に残っておれば妻と子の隣で眠れたというの。有明へは遠く危険な旅です。近くに埋葬できる地があれば弔うこともできましょう。かがり火台、幼い息子の遊び場だった。今は猛虎の手にあるがな。ならば奪うまで。かがり火台はこっちだ。二人はかがり火台が好きでな。遅くまで戻らぬ時は決まってそこにおって星を眺めていた。良き母ですね。そう自負しておったが、二人の子が先に行き母が残るなど、これほどの無念があろうか。母上を亡くした時、私も己を呪いました。しかしお主は幼く、母君は病、お主にできることなどなかっただろう。それが事実でも慰めにはなりませぬ。そうだな。覚悟するがいい。まだです。新手が来ます。下から来るぞ。ご用心を。
でしまいのようだ。その様子です。ようやくだ。息子らを運ぼう。二人が元服した後も、世を明かすことを許さず、呼びに参ったものよ。母を亡くしてから恋しかったのは、私を呼ぶ声でした。母君は安らかに眠っておる。安心しろ。豊玉で落ち合おう。一族の仇をすべて見つけるまで休んではいられぬ。なれど今少し息子らのそばにいさせてくれぬか。承知しました。ご無事で、雅子殿。
よし、影。これからも頼むぞ。おしい。
しぶとくて運をたがうるさざれ石、そこにありては登るほかなし。聞こえたぞ。調べろ。お侍、対馬から出る道が見つかったそうです。蒙古の水軍を抜けられるのか、教えてくれ。それではついてきてください。よく探してください。
私が隠しておいた小さな船が見えるはずです。船などない。初めから気づいていらっしゃったのでしょう。愚かな嘘をつくな。敵は取るぞ。いつか穏やかな旅に出ようか。いや、you
初雪のごとく白い染め物ですよ。お侍は滅びたかと思ってました。それが客を迎える言葉か。これは失礼をいたしました。人との交わりが増えてで、友と呼べるのは染料とハケと漆と布くらいです。ですが上学の雪のごとく美しい白に染め上げることができます。十分な素材をお持ちくださればあなた様の表具を冬の神のごとく白く染めましょう。眩しくて目を覆いたくなるほどです。では酒井様、櫛の大きな畑を見下ろす像をご存知ですか？若い男がたった一人で賊や猛虎から像を守っているそうです。伊蔵殿が掘った像だな。助太刀に行かねば猛虎どもに壊されてしまってはかなわん。どうかあの男を助けてやってください。かけろ、かけ。
来い。島から出ようとしたか。友を弔ってやってこい。
ご遠慮なくご覧ください。矢筒を新しくいたしませんか。お目が効きますね。あなたのご武運を願ってます。よしよし。
よし。走れ、かけ。静かなり。岩尾が来たり苔衣。ただ末までも予選とぞする。Nikun pitin shuar vadwen. Sumter havas nist yersun, bi san harna. Nuga samrachin nam sumter ba tengwen, ala kumpain. Yamar yagi. Oy, budo kik. Mortar chadakwen. Shit.
in Gu Harwo. Ten twin. I'll see you. Dosho!足が、足が。早く逃げよう。時期にここは見つかる。猛虎にとっちゃ俺らは手負いの鹿か。全て忌々しい通行証のせいだ。休んだら奪いに行くぞ。お侍。何があった？猛虎と手を組む悪弓道がいます。そいつが持ってる通行証を家族と奪おうとしたんですが、万兵に返り討ちにされ。 それには命を懸けるほどの価値があるのだな。通行証があれば誰でも猛虎に止められることなく自由に道を通れます。役に立ちそうだ。ええ、その通りで秋人の荷車は道の先に残ったままです。俺が代わりに見つけてこよう。お主らは休んでおれ。 秋人殿、猛虎兵、小屋の男らと戦ったのか。秋人はおらぬか。 通行証はないな。もう子供。
知らせてやらねば。 お侍、こちらへ。通行証を持った阿久堂を助けてください。実は弟なんです。何だと？通行証を奪おうとしたのも全て亀への為でした。猛虎に加担したのであれば許してはおけぬ。そんないいやつなんです。どうか無事かは分からぬが探してみよう。お願いします。 秋生はあの中におるはず。ハン！ El mundo va a estar la... ¡Han! ¡Ay!
ありがとうございます、お侍。礼などいらぬ。猛虎に加担しておると聞いたが。奴らが約束したんです。物資を運べば家族は見逃すと。兄は死んだぞ。お主の通行証を奪おうとしておった。そんな、あのバカ。道理で俺が疑われたわけだ。通行証など持ってません。あれには運び手の名が彫られてるんです。他のものは使えないのか。もう行け。また猛虎と手を組んでみろ。その前に殺される。それより家族が気がかりですが、顔向けはできません。ああ、なんてこと。どうすればいい。要取消。
安全だ。待たせてしまったな。ありがとうございました。道中気をつけよ。逃がしてやる。命の恩人です。この鍵をお持ちください。役に立ちましょう。御作の鎧を見たことは？まさか。滅相もありません。鍵を守るのが務めでしたので。
ここだ! よし、影。 よし! いざ勝負! Thank you.
お前がいてよかった。一番手は誰だ？様、違いますか？お主は春においでになった岡田の集落の者です。今や猛虎に乗っ取られ、非道の限りが行われております。よく覚えておる。必ず村を守ってみせよう。影かけろ、かけ。ネギオンハッシンタ。ダクストステイ。
モーコは刀鍛冶をさらって武具を作らせてるって聞いたぞ。こうした戦の最中では神に助けを求めてはいかがでしょう。社は鳥居の向こうにあります。頼みを聞き入れてくださると良いのだがな。聞いていらっしゃるし見ていらっしゃる。鍛錬を続ければ答えてくださるでしょう。そうだな、励むとしよう。うちの鎧は猛虎の武器にも負けません。あなたをお守りするためなら腕を振るいましょう。また来よう。弓を見て差し上げましょうか。弓の力を引き出しますよ。これでハヤブサをも落とす一夜を放てるでしょう。天下無双の弓ですよ。またお越しくださいませ。なんて名前だっけ。約束だ。もし太刀のお手入れをいたしませんか。うん、今は私にできることはありません。行けばいいのに。望みを失っちゃダメだ。またいつでもお越しください。
の、少し疲れたか。走れ、かけ。サカイ様、さあこちらへ。御作の伝承を語りましょう。御作、聞かせてくれ。喜んで。二桃と瀬と磯島前、赤島の族徒党を組みて対馬に害をなせり、その自分対馬の御作なる百姓物の負の亡霊の呼びたるを聞いていずれば、カバネの見事なる甲冑を作るを見入れ、麗しきに惹かれて鎧をかすめぬ。いやいやあって族は御作の村に至れり、戦わずばある限りを奪い取られんと悟りて、御作は鎧を身につく。賊の打ちかかりてきたるに、御作恐れて手が震え、足なんと思うとき、賊の剣を鎧が弾き、御作はたじろぐこともなし。惑いたる賊は後ずさり、よろめきなどすれば、御作は不可思議にも意図静かなる心地して、御作の勇を哀れみし、物の負の亡霊の付き仕事、刃を振れば手早なり、あらゆる賊を切り捨てる。その後は賊を見る者なし。後の年、御作死して裏の家々鎧をば秘蔵して錠をかけ、それぞれが鍵一つを持ちて守る。今再び対馬に害をなす者あり、
百姓の曰く、御作の霊丘の神にて立ってあり、新たなる勇者のまた田畑を守らんとするを弔うと。鎧は隠されたままか。ですが猛虎が動いております。里を襲っては鍵を求めているとか。どの集落に鍵があるのだ。葵、飯島、久田、小清水、小浜、八幡です。鍵さえあれば赤島の丘の上で鎧を得られるといいます。猛虎に渡すわけにはいかぬな。その通りでございます。よし。無料だ。だが他の層がおらぬな。影、さあ。社会人、行け、ワッパ。裏切り者のすげがさし、死であがなうがよい。侍なぞ本物の武人とは言えぬ。我らが武勲を抜け抜けと盗む野党も同然。覚悟しろ。かかってこい。
育ちの軟弱者め、所詮この程度か。息を切らしておるぞ。さらば、浪人。ここへ。行け。
晴れのにて竜月一つを忘れざる昔の遺憾今は虚しき血を抜け
待たせてしまったな。このご恩は忘れません。さあ、早く逃げよう。通じたようです。道中気をつけよ。助けてください。待たせてしまったな。この命すっかり諦めておりました。さあ早く逃げよう。作様のような強さだ。お礼の印にこの鍵をお持ちください。島を守るため使わせてもらおう。いい子だ、影。
ここだ。試しといくぞ。里の皆が心配です。近江の南にある村が襲われました。南のあの村か。そこで捕まったのか。魚の死骸の中に隠れてたのですが、すぐに見つかりました。どうか里のものを。堺家が代々守ってきた村だ。必ず取り戻そう。こちらの精鋭を出せ。だが他の層がおらぬな。
坂井様。ノリオ、他の層はどこだ。生きていらしたこと、皆に伝えます。坂井様。ノリオ、他の層はどこだ。お侍様、村のクスシを訓練するため杉寺から来てくれたのですが、猛虎にさらわれたのです。村は無事なのか。方針が猛虎に従ったおかげで。抗う者は殺し、従う者に褒美を。やつらのやり口だ。手迎えばよかったものを。村のためを思ったのだろう。いずれ猛虎は戻る。ただ時を延ばしたに過ぎません。そのために我らがおるのだ。どこへ行ったか分かるか。茶畑の向こうへ行きました。足跡をたどるぞ。仲間は無事でしょうか。治療ができるのならば生かしておくはずだ。猛虎は道理が通じぬ獣ですよ。ここを通って茶畑の方へ。調べてみよう。足跡だ。沼の方へ行ったか。よし。方針とは長い付き合いのようだな。争わぬようにと兄をいさめてくれました。方針はどのような層だ。佐護で流行り病のあった時、顔や手足が腐り、皆から見放された病人を
方針は進んで手当てしたのです。大した男ではないか。方針曰く僧兵は怒りに駆られていると。ですが私のなぎなたは少ない犠牲で多くを救うもの。そこに怒りはありません。いました。お主は残れ。ソーラが捕まらぬようにな。よみがえったという侍はあなたか。方針はおるか。方針？いいえ。ですが取り逃した僧を猛虎が追っております。じきに戻りましょう。酒井様、猛虎が来ます。ノリオ、生きていたか。お主ら下がっておれ。酒井様、猛虎が来ます。ノリオ、生きていたか。お主ら下がっておれ。皆無事か。怪我人はおりません。方針は？他の猛虎が連れて行った。ノリオ、やつら方針のことや杉寺の名を知っていたぞ。
酒井様。なぜ方針だけは別に。腕利きの薬師ゆえに使い出があるのだろう。口さかしいからかも。猛虎を怒らせたと。方針ならばあり得ます。そう答えをせくな。まず行き先を突き止めねば。では私が調べておきましょう。赤島の村で会おう。あまり気をもむな。